世界で一番の姫様、そういう扱い心得て。よね。私の一言には三つの言葉で返事すること、分かったら行き当たりが恐るなのを貸して、別にわがままなんて言ってたよね。だから君に心から思ってほしいの、可愛いって世界で一番の姫様、ついてねえねえ、忘れなんてのないよ、私を誰と思ってるの、もうなんだよ、甘いものが食べたい、今すぐによ、うん、チェックワンツでしょ、マキューのよろしませんの、あのね、私ちゃんとに話聞いてる、ちょっと、あ、それとね、白いもんさんは君待てるでしょ、迎えに来て、わかったら貸し付いて通ってお姫様って、別にわがままなんて言ってたよね。だからでもね、少しくらいしかってくれなくてっていいのよ、世界で私だけの王子様、気がついてほらほら答えてが吐いてます、無口で倍速なの王子様、もうどうして気がついてよ、早く絶対君は分かってない、分かってないわ、いちごを持ったショートケーキ、こだわり玉がなとろけるプリン、みんなみんな我慢します、わがまま言葉の終わらないで、私だって呼ばれできるの、あとね後悔するわよ、とずらぬくだって私は世界で一番の姫様、ちゃんと見ててよね、国内に行きたいよ、君抱きしめられた指染めの、え、惹かれる危ないよ、そこを吹く君、こっちのが危ないわよ、好きだよ。